こんにちは。大工の翔也です。断熱材まで入ったんでね、今度やっとあったかいってことはないんですけどね、風が入らなくなりました。今回はね、うちのりもんですね。カモリとか敷とか窓枠。まずはそこのね、敷を入れて床張って、それからこのカモリ、うちのりもんを入れていきます。これはちょっと真ん中で潜っとったんやな。気持ちな。まあ9位が5、6で、ここでちょっとちゃうんや7、3なんやけ3ミリ違うだけ。ここ全然悪ない、ここも悪ない。ただこれがちょっと一部下がって、これが正解なんやろな、きっと。73やねえか、73。今回はね、増築した部分ともともとあった6畳の間ですね。ここは一軒の押し入れと三尺の床の間がありました。この部分をね、床を張るというかね、捨て張りまでこうしていきたいなと思うんですけども、残してある6畳は床は触らないってことですよね。ですから高さにむちゃくちゃ狂いがなかったら、ほぼ既存の高さのまんま敷は入れてきます。1畳半の部分をね、畳にしようかっていう案も出たんですけどね、ここにガスのストーブを置いたりテレビを置いたり、板の間がいいかなということで板の間に決まったわけです。ですからこの柱の内側ですよね、ここで切ってつなぎの分にヒノキのフローリングを貼る。ですから敷居を1本入れて境目をね、しっかりつけてやるってことですよね。このお宅のようにね、メーター芯一間がメーターなんですね。3つでこれ3メーターなんです。この式が3メーターもんですよね。ですからこういう製品で4メーター3メーターに切ってありますからね、長さに余裕がない、ちょっと怖いんですよね。もともとの式がね、メチ入ってたんでね、その片方のメチを使ってね、この反対もメチを掘って入れていこうと思うんですけども、こういう場合ですとね、メチまでねと入れなくても高さを出して長めのミスでしっかり留めて、それで十分なんですけどね、せっかくあるメチはね、使うようにして式を入れてきます。おっおっ、するの？もういらないよ。そして千メチとも言いますけども、同じヒノキ材でできたらこの赤いとこでね取るといいですよね。敷を入れるってね、3メーターもんが一番入れやすいですね。長くても重いですしね、短くても角度がきつすぎて入れにくいですし、
入れやすいのが一軒半ですよね。そして片方をメチ入れて、片方はメチの穴を掘って線を打ってやる。これが昔からの式の入れ方ですよね。反対側のね三尺の式もね同じように入れていくんですけど、こちらはもう芋付けでねリス止めで入れていきます。というのは左の小口がね結局畳寄せと最終的につながってまっすぐになる。なかなかシビアなこの寸法を出してね、三尺の式ですけど入れていかんとなかなか合わんのでね。よし。そして床の下地ですよね。増築した部分の床と同じようにね根太掛け打って1メーターでもう根太をかける。そうすれば断熱材もね1メーターもんですからきちっと両端引っかかって落ちないですしね、断熱材も入るし、その上に12ミリの合板貼ってね、それをフローリングの下地としていきます。そして床の下地はね増築した部分と同じように根太をねメーターもんで打っていきます。短く打つちことでね、その方が根太の間にきちっとこの入れる断熱材ですからきちっと入ります。その上に合板貼ってねフローリングの下地にしていきます。これでこの床下地ができたんでね、この垂れた部分との間が通りやすくなりましたよね。ここだけもう化粧になるっちゅうわけやな。あ、化粧の柱が3本4本立つみたいな感じ。仕上がりは4本立ってるように見えるやろな。今度は増築した部分の正面の内のリボンを入れていきます。増築した部分はねこの真ん中にふつま、両脇が押し入れですよね。そういう形の3つのスパンになる。真ん中だけをこの2本綺麗な柱を垂れてありますから、両脇は化粧の半柱を垂れてやるってことでね。でこれ半柱を立てることで仕上がってしまえばね、ここに柱が1本あるのと同じようなデザインの仕上がりになりますからね、無理に化粧の柱を立てなくてもね十分ですよね。もうあと15上がればいい。こういう風にね半柱を後立ちにするときはね、もう本当に鴨絵掘ったり回り道掘ったり式の目地掘ったりしてね、いろんな仕事をしてから立てます。その方がね仕事台でする仕事とね立てて一個一個ね穴掘るのとちょっとでも楽な体勢でできた方がねいいですからね。
そしてこの 45mm の半柱を立てることでね、両脇の大壁の壁の収まりが良くなります。壁止めにトンとチリで止まってくれるってことでね。そして止めるのは見えないとこからビス何本でも打てますからね。今度は真ん中のカモイを入れるときは糸張って、そしてその高さから内乗り物の高さを出していきます。真ん中が仏間ということでね、両脇が押し入れ。普通の和室でしたらカモイの高さって揃えますよね。ということはまっすぐ3本とも同じに入る。畳を引いて正面に柱を見せる。その程度のこの和室ですから、ちょっと変化つけてね、真ん中の仏間を上げます。普通上げるっちゅうとお子さんみたいなイメージしますけどね、こういう真ん中で仏壇の段を上げますから、カモイの内乗りもね、少しだけ上げてね、その方がバランスとかね、格好もいいと思います。今度はね、下の敷居を3本入れていきます。三尺の敷居が3本入るってことですよね。畳は55。でも、この敷居は55プラス15ミリ上げてあります。5分の動物1本上げるってことでね、両脇のこの押し入れも、地袋も全部開き戸になるってことで、敷居の高さが畳と同じでは面白くないんですよね。もし絨毯引いたりね、絨毯引かなくても擦れる可能性もありますしね、通るとこじゃないんですから、あっさり15ミリ上げてね、3本揃えて、そうすれば綺麗ですよね。収めるときはね、少し水つけてやるとね、傷はつきにくくなります。三尺の敷居ってね、一番入れにくいです。柱が傷つきやすいんですよね。上から無理に落とすってことでね。で、開いている方向から入れるっていう入れ方もありますけど、基本上から落とすようになる。ですから今回はね、両方とも線メチの面単にします。そして6本とも線打ちにします。結局レチ入れるのも線打つのもきちっとこう収まってくれますからね。穴掘るのはちょっと厄介かなと思いますけども、この方がきちっと収まるかなってやったんですけどね。もっとこだわってね、いい仕事しようと思ったら、穴をね、柱の前面からゴムで留めるんです。そうすると正面に筋が1本、胴突きが1本いくだけで綺麗な収まりになります。でも畳で隠れますからね、そこまでの仕事はいらないと思います。今度はね、窓枠を入れていきます。正面に柱、半柱、ヒノキ使ったんで、この窓枠もヒノキ材で作っていきます。
ちょっと厚みのあるねこの木材で、もう仕事は単なる芋助ですけどね、長めのビスをしっかり3本は止めてやってね、材がしっかり乾いていればね、まずすくことはないですね。かえって今回はこれ33ぐらいの厚みがあった方が落ち着いた感じに仕上がってね、いいですよね。これでこのうちのりもの敷鴨居、そして窓枠が入りました。これで形、大体はできましたね。でこの後は天井やったり床張ったりね、どっからでも進めていけます。以上、大工のしおんでした。